こんにちは、ガチャです。私は今神奈川県の三崎口へ行く電車の中にいます。三崎口といったらやっぱり海ですよね。今日は港町ののんびりした雰囲気を楽しみつつ、三崎口から城ヶ島まで探検してみたいと思います。どうか雨降らずに持ちこたえてほしい。なんだろうね、野菜なのかな、ハーブ違うか。やっと着いた。すごい坂道だったね。やだ、電動自転車マジ頑張ってほしいわ。そうだ、ここでも返せたりとか借りれたりするんだよ。で、どこだろうな、チケットなんかどこでしょうか。なんか受付みたいなとこあるのかな。あ、こっちかな。あ、インフォメーション聞いてみよう。すみません、この虹色魚号の予約とかってどちらで。あ、あったあった。あ、ありがとうございます。ここだここだ。よし、12時40分で2人お願いします。やば、マグロのかぶと焼きだって。え、すごい、いっぱいあんじゃん。どこ、あ、コーヒー屋とかなんかすごいレトロ。いいね、いいね。え、あのお店とかもすごくない、なんかね、おまけのあれ。え、めちゃめちゃいっぱいある。どうしよう、とりあえず向こうからぐるーって回って見てこようか。残念ながら海まで来てメキシカンはあるかな。すごいね、マグロだらけ。ちょっと時間つぶすのにああいうコーヒー屋さんいいんだけどね。いいね、いいね。美味しそうだね。ここはペット同伴できる。ただいま営業中。ちょっとメニュー見てみて。海鮮。これ1本入ったってことだから。あ、ちょっと開いてみようか。そうね。というわけでちょっと最悪コンビニがある。そうだ、コンビニで海鮮食べよう。超アホなやつだ。あれ、これ1本いけるかな、中に。こう、あ、ジェラートだ、ジェラート。へえ、デザートですね、ここは。ここの小道に穴場のお店がないだろうか。ちょっと見てみようか。ここある、マグロ売ってるんだね。本日ランチ1000円ってどういうこと。
あ、サービスランチだって。マグロ刺身とマグロカツ漬け、あ、漬け丼とかもあるんだ、ね、え、美味しそう。あ、こっちも店なんだ。定食もいっぱいある。いらっしゃいませ。美味しそう。てか匂いが、ね、魚の匂いが。どの席でもね、やったやった、テラス席、テラス席来ました、すげー。マグロ、マグロ、あ、こういう盛り合わせがあるんだ、ね、そうそう、これがあるから、あ、で、組み合わせを選べるとかってますか。そうそうそう、はい、どうぞ。どうしよう。テラス席は定食がないみたいなんで、結局中で食べることにします。なんかマグロはインドっぽいね。あ、インドマグロ、うん、って書いてあった。はい、こちらになります。靴の方入れますので。あ、はい、ありがとうございます。あ、すみません、ありがとうございます。中の方へどうぞ。あ、チャンネル、ありがとうございます。ありがとうございます。わー、揃った揃った。赤身、中トロ、大トロ。やっぱ寄りすぎだな。いや、なんか全然違うね、色が。美味しそう。違うね、すごいね、脂ね。いや、あら汁が美味しそうだ。こっちが友達の三点盛り、ムツ、ブリ、イカ。美味しそう。いただきます。いただきます。どうしよう、どれから行こう。ちょっと控えめに赤身から行こうか。いいと思う。やば、今度さ、釣り行く？行きたい。え、全然船酔いする？あ、しない、しない。私ずっとダイビングやってたから。さすが、船ダイビング、なんていうの。でもマグロ釣れるの7月までだから。あ、来月までなんだ。夏はあんまり釣れないの。なんかね、新潟は7月以降は釣っちゃいけないんだって。そうなんだ、うん、へえ、そっかそっか。規制かけてるらしいよ。え、で、何月から何月までか。多分5月からかな。短いね、結構。うん、釣りできるあれか。しかも30キロ以上、30キロ以下は釣っちゃいけないんだって。なんかニュージーランドみたいな、海外って何センチ以下は戻さなきゃいけないっていう。うまい、ね、やばい、赤身だけでこんだけ美味しいんだよ、どうしよう。ちょっと、めっちゃうまい。この中で一番うまい。イカが、うん、イカを吸うわけ。はい。コリコリ。ね、美味しいよね。びっくり。マグロ。やばい。なんだろう、このアコーディオンみたいな。トロやば、どうする、これ大トロ食べたのいつだろう。どう、うん、うまい、おいしい。油脂だ。よくさ、中トロぐらいが一番おいしいって分かった気がする。そんなに脂っぽい、脂っぽいっていうか、なんだ、中トロの方がなんかね、スッと入ってくる。何個でもいけちゃうやつ。いける。いや、美味しい。まあ、大トロも美味しいよ。なんだっけ、それ。カワハギだっけ、なんだっけ。違う、なんだっけ。あ、最初に取ったやつ。
そうなんじゃないです。なんだっけ、大丈夫、あのちょっとテロップ出しちゃった。大丈夫だね、なんか美味しいやつ。でも一人だとさ、こうやってカメラ立てて一人で喋ってます。喋りはしない。喋んない子供とかいるとめっちゃ見られる。変なお姉ちゃんがいるみたいな。わさびつけないの？つけないつけない。なんで？辛いじゃん。え、じゃあからしもダメ？うん、マジで。え、でもマスタードはいけるでしょ。あんまかけないから。マジか。あんまかけない。え、じゃあさ、アメリカンドッグとかさ一緒に出るじゃん、ケチャップと。あ、ちょっと私ね、ケチャップも両方かけない。え、ソーセージそのみんな、なんていうの、あれだけ。マジで。じゃあご飯に何もかけないで食べられる人？うんうんうん、いける。天才だね。ちょっとこれ刺身とかも全然醤油とかなしで食べちゃう。マジで。刺身？うん、だから家に調味料がない。塩コショウ。マジで。それすごいね。刺身をそのまま食べたことがないの。本当に、うん、美味しいよ、そのまんまの味。そう、味しなくない？する？めっちゃするけどね。あっという間に食べちゃった。切ないわ、このシソが。ごちそうさまです。いやー、美味しかった。美味しかった。パンパカパン。いや、まだいけるな。もう一定食いけちゃう。マジで？いけない。本当にゴムのズボンとか履いちゃうと、いくらでも食べれちゃう。なんか面白いね。レトロな。フカヒレ麺だって。面白そうだね。フカヒレ麺が気になる。ちょっとさ、後で船降りたらまたさ、ここを探索しようよ。チャーリーズしよう。チャーリーズしよう。美容室？あ、違う。カフェか。美容室？なんか美容室って書いてあったけど、カフェだ。ドーナツだ。ドーナツ。ここだよ、ドーナツ。これこれこれ。え？これ。本当だ。かわいい。あ、いっぱいある。レトロだ。あ、ここにもあったんだ。カツのソースカツ。ちょっとお店掘り込んでないね。ねえ、でも。何気にいいとこ行ったね。ね、かも。いいチョイスしたよ。